はい、今日はこちらのネイルのご紹介です。今回はですね、このウォーターネイルシールというのを使いました。ではいつものようにサクサク参ります。はい、基本の白塗ってあります。今からこのウォーターネイルシールを、貼っていこうと思います。はい、これが切り取ったウォーターネイルシールです。これをですね、ここに今から貼っていきます。ではこれ水です。浮かべます。指ほど浮かべたらこんな風に期待したら剥がれます。剥がれた。ではこれを貼ります。ここら辺か、こんな感じですね。あとは、ティッシュなどで押さえます。はい、こんな感じで貼れました。あとは、トップコートを塗るのを忘れずに。はい、この3枚をさらに親指に貼っていきたいと思います。いきます。ではちょっと台紙から剥がします。剥がれました。こんな感じでティッシュで押さえます。こんな感じですね。はい、これもここに貼っていきたいと思います。はい、こんな感じになりました。あとは、トップコートを塗って出来上がりです。